人ポルトガル1部でリーグ月間最優秀ミッドフィルダーに輝く。ポルトガルリーグの選手とコーチにより、藤本カンヤが10月と9月のリーグ最優秀ミッドフィルダーに選出されました。日本人は得票率 18.80% で、ニコ・ゴンサレス FC ポルト 17.9%、ダニエル・ブラガンサスポルティング CP 14.53% との競争を打ち破った。藤本カンヤが9月10月の最優秀ミッドフィールダーに選出されたとか、ポルトガルでは立派に通用しているのが本当に立派。来季はも大リーグに行けるといいんだが、選手と監督の登場というのがまた素晴らしい。ボイチェ、藤本カンヤを何卒よろしくお願いします。私より、藤本カンヤ選手、すでにビッグクラブから熱視線を送られてるようです。1月注目すべき選手の一人ですね。藤本カンヤ選手を全く存じ上げないのだけど、ポルトガルで9、10月の最優秀ミッドフィルダーに選出されたのはとてもすごいことなのでは？日本代表で見てみたい。これ、選手と監督の登場なのが熱いっすよねー。8月の AVS 戦ハットトリックもすごかったっす。ポルトガルも長いし、そろそろ5大リーグですかね。ワクワク。そうなんですよね。選手監督の登場で3強のメンツを押しのけて選ばれたのは本当にすごいことだと思います。ビッグクラブが中止と柿内さんが言ってますし、移籍先も楽しみですね。早く日本代表に呼んでくれ。ロジーナが抜粋して主力に据え、J2 海外直送の前例となった藤本カンヤ、多分狙ってるのはスペインのクラブかな。一回代表に選ばれるけど評価軸の違いで次からは呼ばれなくなる未来が見える古橋パターン。藤本カンヤ、ジルビセンテ、堂安、中村敬斗の活躍であまり目立っていないが、ポルトガルリーグで5ゴールにアシストと素晴らしい成績を残している。25歳、これは早く代表で見てみたい。マジで藤本カンヤは代表に呼ぼうぜ。